秩父宮節子妃の生涯を振り返る。こんにちは。今回は秩父宮節子妃についてご紹介します。節子妃は昭和天皇のすぐ下の弟の秩父宮康仁親王と結婚して皇族妃となった方です。節子妃の父方祖父は最後の会津藩主松平片森、母方祖父は佐賀藩主鍋島寛宗という幕末藩垂涎のハイブリッドな落ち筋ということはあまり知られていません。その上にロンドン生まれで外国育ちの帰国子女で流暢な英語を話し、日英協会の名誉総裁などを務め、イギリス王室との縁も深く、チャールズ3世が日本のおばあ様と親しんだ方でもあります。昭和初期の激動の時代から平成までしっかりと皇族妃としての役目を果たされた節子妃の生涯を振り返ると、次々と意外な事実が明らかになり、皇室と日本の歴史とのつながりを実感できると思います。ぜひ最後までご視聴くださいね。生い立ち。秩父宮節子妃は明治42年にロンドン郊外で誕生。父は旧会津藩主松平片森の四男で、当時外交官としてイギリスに滞在中だった松平恒夫、母は佐賀藩最後の藩主鍋島直弘の四女信子の長女。節子妃は兄と妹と養子した弟の四人兄弟です。節子妃の母信子は19歳の時にロンドン駐在の松平恒夫との結婚が決まり、単身船でロンドンへ行って結婚したという勇気ある女性で、後に常盤会の会長として美智子妃目の先頭に立ったことで有名になりました。幼少時の節子妃。節子妃は父の転勤で生後数ヶ月でロンドンを離れ、中国の天津の小学校に2年通った後に帰国して女子学習院初等科に通いました。そして大正14年15歳の時に父が駐米大使となったために一家でアメリカに渡り、ワシントン DC の私立のフレンドスクール、チドウェル・フレンズ・スクールに通学したのです。この学校はワシントン DC のキリスト教フレンド派でクエーカー系の私立学校です。K12、K312 という幼稚園から高等学校までの生徒が対象で、中等部と高等部はワシントン DC ウィスコンシン通りにあり、初等部はメリーランド州ベセスダにあるということです。なかなかの名門校で、セオドア・ルーズベルト、リチャード・ニクソン、ビル・クリントン、そしてバラク・オバマ大統領の娘たち、ナンシー・レーガン夫人、小説家のゴア・ビダルが通ったことでも有名です。節子妃はフレンドスクールでは楽しい学校生活を送ったということです。ある時テニスボールで何気なくお手玉をしてみせたところ、ジャグラー、サーカスの曲芸師のことだとびっくりされ大騒ぎに。節子妃が日本の女の子なら誰でもできるわよと言うと、さらに驚かれたということです。また数十年後に当時の同級生と再会した時に、まだお手玉ができるかと聞かれて、大人になったからしばらくやっていませんが一応できると思いますと答えたそうです。節子妃は樺山愛助伯爵の娘で、後に白洲次郎と結婚した著名なエッセイストで評論家の白洲雅子と女子学習院初等科3年の時に出会いました。雅子はその後14歳でアメリカに留学して、アメリカでも節子妃と交流があったということで、父同士も交流があり、その後も2人は生涯の友として交友しました。雅子は節子妃については物事に寛容で勉学に励む人だったと評したということです。秩父宮のお妃候補となる貞明皇后は、息子たちの中でも次男の秩父宮を最も可愛がっていたと言われます。貞明皇后は長男の昭和天皇の宮中某重大事件の騒動や、その後の光順皇后の父国宮国吉王の問題行動等もあったせいで、早くから自ら率先して秩父宮のお妃候補を探していました。戦前の皇族妃は皇族または家族の中でも公爵の子女と決まっていたのですが、公爵以外の家族に範囲を広げても適当な人物が見つからず、大正14年1月22日に宮内大臣の牧野が貞明皇后に拝謁して松平恒夫の長女節子妃にまで拡大する方向づけをしたのです。また東大総長なども務めて近代日本の教育界の重鎮となっていた会津藩家老出身の山川健次郎枢密顧問官も、節子妃について品はあしからず、要望は波以上色白く女の性質と見受けたりと牧野宮内大臣に推したわけですね。そしてその年の3月までに
帝名皇后が節子妃のことを秩父宮に話したところ、秩父宮も節子妃を大変気に入って写真を手に入れてもらったそう。そういう水面下の動きがあった中、大正14年8月に節子妃の父松平常雄が駐米大使に決定。出発前に宮中に挨拶に行く際に、帝名皇后から侍従を通じて特に節子妃を同行するようにと言われたのです。節子妃の母信子は帝名皇后の女官を務めたこともあったので、娘同伴の宮中三代は不自然ではなかったのですが、節子妃の両親はこれはお見合いだとピンときたということです。振袖姿の節子妃と両親はまず摂政宮昭和天皇に赴任の挨拶を行うと、摂政宮は別室に帝名皇后や各宮様が集まっているので、そこで休息していくようにと言われたそう。そして別室へ赴くと、帝名皇后、秩父宮、高松宮、角宮が待っていて、節子妃と両親まさかの接待を受けたということです。この時節子妃は何も知らされていませんでしたが、両親は薄々気がついていたこと、それに秩父宮は沖崎候補と意識して節子妃と会ったということになりますね。大正15年12月、節子妃が17歳の時、イギリス留学中だった秩父宮が大正天皇の帰国の知らせを受けて、アメリカ経由で帰国するためにワシントン DC に立ち寄り、大使公邸に一泊しました。この時は秩父宮がニューヨークに到着する前に大正天皇崩御の連絡が入り、ワシントンの日本大使館も黒い喪服一色となったそうです。節子妃は後年になってから、この時喪服の用意はなかったので急によそ行きの黒のドレスを作ってもらったこと、秩父宮の宿泊の用意で大使館はてんやわんやで、結局一番いいベッドルームのある2階を開けて、家族はみんな3階に追いやられたことなどを覚えているそうです。節子妃は妹とおやつにお汁粉とお寿司をお持ちすると、秩父宮はお汁粉をおかわりされて、節子妃に学校はどこへ行っているのとか、いろいろお尋ねがあったようだったと回想しています。翌年の昭和2年、秩父宮と節子妃の結婚話が持ち上がり、父常雄自身が皇族妃となるには地位がふさわしくないと辞退の申し出をしたそう。しかし帝名皇后は平民という身分や朝敵の孫である生まれについては嫌うに及ばずといい、父常雄の親友でもある樺山愛助伯爵が帝名皇后の使者として大使公邸を訪れて松平家の説得に当たったということです。この地位がふさわしくないというのは、会津松平家は父常雄の弟の森尾が継いで使者となっていたため、父常雄は家族の爵位を持っていなかったという意味です。現在の感覚で見れば立派で申し分のないお家柄と思われるのですが、戦前は身分制度があったため皇族妃になるにはいろいろうるさいことがあったのですね。なお節子妃が秩父宮との婚約後もどうして平民の娘なんだと他の家族の沖崎候補に上がった女性のお身内から文句を言ってきた話もあるそうで、帝名皇后といい皇順皇后といい皇族の結婚でクレームがつかない沖崎はないみたいですね。また節子妃本人がこの沖崎候補になったことについてどう思っていたのでしょう。後年になって表した自伝銀のボンボニエールでは、一平民として何の心構えもなく18歳まで育った者が急に皇族という身分になれるわけがなく、生きていかれるはずもないということ、しかもかつて前例もないことをなぜこの私がと大変戸惑ったということです。それに自分が皇族妃になれば家族も注目されて窮屈な生活になるのではという心配もあったのですが、身近に仕えていた旧会津藩士出身の高橋隆に会津魂をお持ちですと言われて、何とも言えない強い力が湧いてきたのを感じて決意したということです。節子妃は元会津藩主の家の出身として自分が皇族妃になることで朝敵とされた汚名を注ぐことができると考えたのですね。節子の祖父である幕末の会津藩主松平容保は文久2年に京都守護職に任じられて京都市中の治安維持を担当し、皇武合体派として朝廷と幕府諸大名が協力して政治に当たるという方針を持っていました。容保は政治家として天皇を利用して立ち回るのではなく筋を通す生真面目な性格で、孝明天皇の意思を尊重していたため孝明天皇の絶大な信頼を得たのです。しかし孝明天皇が突然崩御し、大政奉還後戊辰戦争が勃発、
徳川家の親藩でもある会津は俗軍とされました。官軍となった新政府軍は薩摩藩、長州藩、土佐藩、肥前佐賀藩などからなっていましたが、江戸城無血開城とさっさと謹慎した15代慶喜との決戦が回避されたため、いわゆる振り上げた拳の落としどころがない状態となりました。そして最初から降伏の意思を伝えている会津藩に矛先を向けて無理やり攻撃した上、徹底的に痛めつけた会津戦争を始めたのですね。会津戦争では白虎隊や城主隊の悲劇、籠城など実に悲惨な事件が起こっただけでなく、降伏後も極寒の砺波藩医法とこれでもかというほどの冷遇を受けたのです。これは会津藩が京都の治安維持のために雇った新選組が尊王攘夷志士たちを厳しく取り締まったことと、当時土佐脱藩の坂本龍馬と中岡慎太郎の暗殺を行ったと信じられていたなどでの報復もあったとされています。明治維新は革命そのものなので、幕府側の会津は有無を言わさず朝敵の汚名を着せられて、明治維新後も不遇を囲っていたのですね。昭和3年1月18日、昭和天皇より勅許が下りて、9月28日に秩父宮康仁親王との婚儀が行われることに決定すると、節子妃は昭和3年7月26日家族と共に会津へ帰省しました。会津では人々が国旗や提灯を掲げて大歓迎し、大群衆が人垣を作って自動車が進めないほどだったということです。節子妃を推した山川健次郎も同行したのですが、人々の熱狂ぶりに感極まって4日間泣き続けたということです。なおこの時の節子妃のご成婚を祝う提灯行列は現在も会津祭りのイベントの一つとして行われているということです。また節子妃に決心を促した高橋鷹を祀ったお鷹地蔵が郡山市湖南町千住院に存在し、乳母として30有余年を鋳金を励んで、松平家にとっては得難い忠実な女子と石碑にあり、昭和62年に節子妃が会津入りした時、このお鷹地蔵に手を合わせたということです。それと当時は結婚以前に秩父宮と節子妃に面識があったことから恋愛ロマンスとして報じられたのですが、後年節子妃自身が自著で否定しています。秩父宮と結婚。節子妃は昭和3年9月28日に秩父宮とご成婚。なんとこの年は戊辰戦争から60年目の土の江達の年でした。節子妃は秩父宮との婚約にあたり、叔父の松平康雄子爵の養女となり、家族の身分を得ました。そしてご成婚式の10日前には、帝名皇后と同じ漢字の節子を帝名皇后の選定で伊勢の瀬と会津の津から取って節子と改名。節子妃は10月17日に初の宮中祭祀の神嘗祭に出席。秩父宮夫妻は伊勢神宮や伏見桃山陵に拝礼した後、11月10日に京都御所で行われた昭和天皇の即位礼にも参列したのです。節子妃はご成婚式でマントドクールという正装の重いドレスを脱いで日常着の振袖に着替える時、足袋を自分で履こうとした瞬間に女官に侍女がいたしますときっぱり言われてびっくり。また履物を揃えようとしたら、あ、およし遊ばしてと手を払いのけんばかりの勢いで女官に行儀作法がなっていないという様子で止められたということです。戦前には身分の高い皇族妃は自分の下半身にすら触ってはいけないというしきたりがあったということで、今まで普通にしてきたことをしただけなのに行儀作法がなっていないと女官に蔑まれるのは何とも気の毒ですね。その上に皇族妃になれば実家の両親も公式の場では松平とか信子と呼ばなくてはならず、今までは父の上役だった外務大臣などですら使用人として呼び捨てで接するのにも戸惑ったということです。それにお妃教育はまず歩き方立ち方から始まり、ある妃殿下に辛抱が第一と言われたそう。節子妃は戸惑いばかりの生活で心の支えになったのが帝名皇后から贈られた銀のボンボニエールだったそうで、これが節子妃の自伝のタイトルになっているわけですね。帝名皇后はお子様方が男子4人であったため娘が欲しかったらしく、節子妃に和服を着てたびたび参拝するようにと声をかけたということです。またひな祭りなどでひな人形を飾ったりした時など帝名皇后が秩父宮邸を訪問されることもあったのですが、宮中のしきたりが厳しくて気軽にお茶菓子を出したり
お食事をご一緒にということができなかったのが悔やまれるということです。光順皇后と低迷皇后の嫁姑の仲はあまり良くなかったようなのですが、低迷皇后は節子妃や高松の宮菊子妃、三笠宮百合子妃にはかなり敬愛されていたのは興味深いですね。節子妃との結婚で秩父宮は大変だろうけど私もいるからと声をかけたということですが、結婚時は陸軍大学の学生で勉強と公務とで大変だったそう。そして昭和6年に陸軍大学を卒業し、第1師団歩兵第3連隊の中隊長となりましたが、翌年の515事件後昭和天皇と激論を交わし、昭和天皇が不安になったほど軍国主義的な考えになっているとして、昭和天皇の意向で青森県弘前市陸軍第8師団歩兵第31連隊に勤務することになりました。この時節子妃も一緒に弘前へ転居し、昭和10年末に一度解任兆候が確認されましたが、翌年昭和11年2月の226事件発生直後に秩父宮とともに弘前から上京した際に、玄関の中列車での長旅のために流産、その後はお子様に恵まれなかったということです。昭和12年秩父宮夫妻は天皇の名代でイギリスのジョージ6世国王の戴冠式に出席するために訪欧。この時イギリス王室での戴冠式の列席者の扱いは秩父宮夫妻がトップだったということです。昭和天皇の訪欧、秩父宮の短期留学に加え、明治時代からイギリス王室のメンバーは何人も訪日していることもあって、当時の日本の皇室の人々とイギリス王室とのお付き合いの積み重ね、信頼関係は相当なものだったのではないでしょうか。なお秩父宮と節子妃はこの訪欧時に交互に風邪で倒れ、スイスに滞在したり、スウェーデン、オランダ、ドイツを訪問したということです。昭和14年に光順皇后の領事で節子妃を総裁とする結核予防会が設立。その翌年秩父宮が結核を発病。節子妃は総裁就任にあたって結核について学んだので、秩父宮の様子が結核の初期症状に似ていると気づいたのですが、医師の診断でもなかなか断定はできずに発見が遅れたということです。翌年から秩父宮夫妻は御殿場で療養生活を送ることになりました。なお結核は抗生物質のストレプトマイシンが1944年にアメリカで作られた後に認可されるまで不治の病だったのですね。秩父宮夫妻は御殿場の1万8000坪の敷地にある別邸に住み、羊やヤギを飼ったり、野菜を作ったり、釜で焼き物を作ったり、親戚の子供を遊ばせたりして過ごしたということです。戦時中、戦後の食糧難は秩父宮家をも直撃したため、節子妃は少しでも精のつくものを食べていただきたいと麦わら帽にもんぺを履いて庭を耕して野菜を作ったこともあったそう。また節子妃はもんぺ姿で東海道線の三等車で御殿場と皇居を往復したと言われています。昭和20年8月15日の玉音放送は東京から高松の宮夫妻が訪れて一緒に聞いたということです。そして秩父宮夫妻は暖房の必要などもあって昭和27年1月に神奈川県藤沢市鵠沼別邸に移りましたが、秩父宮は病状が悪化して昭和28年1月4日に50歳で崩御したのです。この時昭和天皇はお見舞いに行くと言われたのですが、天皇がお見舞いするのは危篤の時となっていたために、節子妃は秩父宮が自分の病状が重篤だと知らせないためにお断りしたということです。結果的に最後のお別れができなかったことで、昭和天皇も節子妃も非常に悔やむことになったのですね。宮家を守る。節子妃は未亡人となりましたが、秩父宮家の当主として結核予防会総裁、日本赤十字名誉副総裁、交通維持育英会名誉総裁などを務め、精力的に公務をこなしました。節子妃は光順皇后、高松の宮引久子とともに皇太子昭仁親王と正田美智子の結婚については反対の立場でした。昭和天皇の侍従長入江祐政日記にある東宮様のご縁談について、平民からとはけしからんとのことで、皇后様、が菊君様と節君様をお呼びになってお訴えになったよしというのは有名です。また節子の母で低迷皇后の御用係を務めた松平信子も結婚に猛反対し、柳原白蓮とともに右翼団体を動かして
小岳に事態を迫ったという話まであります。しかし節子妃は皇室会議では皇族議員の一人として結婚に賛成しているということです。昭和59年75歳の時の記録には年間71件月6件の割合で公務をこなし、英語が堪能だったので外国の賓客との会合にも頻繁に出席、特に結核予防会の活動には熱心だったということです。昭和61年と翌年に心臓発作を起こして主治医に公務を減らすよう勧められても、秩父宮とゆかりある日本陸上 OB 回想会や秩父宮記念学術賞の表彰式などに車椅子で出席したのです。節子妃は父の常雄氏から皇族らしくあれと教えられ、常に皇族としての使命感を持ち国家社会のために役立ちたいと強い信念を持っていたそう。節子妃は平成7年8月25日に85歳で皇居し、秩父宮は絶家となりました。節子妃の逸話。歴史作家司馬太郎の短編小説「王城の護衛者」は節子妃の祖父松平容保が主人公です。激動の幕末、会津藩は幕府に押し付けられて京都守護職を務めることになりました。藩主容保も家臣たちも家中の栗を拾うようなものと悲劇が起こるのは分かっていたのですが、先祖保科正行の家訓を盾にされては断れず、京都を死に場所にという容保の悲痛な言葉を聞いた家臣たちが全員号泣し、京都の治安維持と朝廷の保全に懸命に努めたのです。そして誠実で権謀術数とは無縁の容保に孝明天皇が絶大な信頼を寄せたこと、朝敵とされた容保が明治後孝明天皇がいかに容保を信頼しているかが分かる新刊を死ぬまで竹筒に入れて肌身離さず持って心の拠り所にしたことなどがしっかりと描かれています。単行本の後書きには、しばしがこの短編には自分の思いがこもっていること、雑誌に掲載された後会津の人々からたくさんの手紙をもらったこと、特に会津松平家当主の松平守晒氏から電話をもらい祖父の立場を初めて公平に書いてくれたとお礼を言われたこと、秘殿下の方からもお礼を言うようにと言われたと言われて嬉しかったということが書かれています。会津藩は明治維新という革命時に新政府軍のスケープゴートにされたのですが、小説の内容とともに後書きでも会津の人々と松平家にとって朝敵とされて悲惨な戦争を仕掛けられた悲劇と汚名がいかに重いものであるかがわかるような気がします。古い皇室ファンによりますと、平成の初め頃最近発見されたという節子妃が縁側で姫兄弟に向かって髪に櫛を入れるポーズをとっている写真が週刊誌に掲載されたそうです。これは進駐軍の外国人向けのために撮影されたもので、節子妃の前に置かれた姫兄弟が黒漆に金色の三つ葉葵の紋が散りばめてあるという博物館のガラスケースに展示されている大名のお姫様のお腰入れ道具そのものだったということです。もちろん三つ葉葵は会津松平家の家紋なので節子妃のお腰入れ道具だったに違いありません。平成のその頃、手袋台数1000円の請求書にため息とか段ボール40箱のお腰入れと聞き、昭和は遠くなりにけりねという元家族女性の感想が書かれた記事を読んだばかりだったので、節子妃の姫兄弟を見て宮家へのお腰入れにはそれ相当のお支度が必要なのだと分かって元家族女性の感想に納得したそうです。明治時代初期からイギリス王室のメンバーは何人も訪日し、日英同盟締結後明治天皇にアジア初のガーター勲章を授与するために使節が訪れ、昭和天皇も皇太子時代に訪欧、そしてエドワード皇太子が同例の訪日、高松宮ご夫妻も訪欧、秩父宮ご夫妻はジョージ6世の戴冠式にトップ待遇で列席と、イギリス王室と皇室は親密なお付き合いをされていました。しかし第二次世界大戦でそれが全部パーになり、昭和天皇に授与されたガーター勲章は剥奪されていました。そして戦後の昭和36年、ジョージ6世の弟ケント公ジョージの長女でエリザベス女王のいとこのアレクサンドラ王女の来日、翌年には節子妃が戦後初めて日本の皇族として返礼奉衛したことで戦後の日英王室関係が再開しました。昭和天皇へのガーター勲章も復権したということです。節子妃は1980年代初め頃にも奉衛し、バッキンガム宮殿でエリザベス女王の母クイーンマザーとお紅茶を何杯もおかわりしながら昔話をしたと
明のボンボニエールで改装しています。節子妃がジョージ6世の戴冠式で奉衛した時、小さな王女様がご挨拶に出てこられたのが2022年に96歳で崩御したエリザベス女王のことだなんて、いかに皇室とイギリス王室のお付き合いが長いかがわかるというものです。クイーンマザーと日本の皇族女性とがそんな昔話ができるなんてすごいことですよね。チャールズ3世は皇太子時代、昭和45年、1986年、平成2年など計5回訪日していますが、秩父宮本邸の畳と堀ごたつがある焼け残った日本間をリトルハウスと呼んで居心地がいいとこたつに潜り込み、お茶を飲んで親しい時を過ごしたそうです。チャールズ3世はおばあさん子だったので、節子妃に祖父ジョージ6世の戴冠式時の話を興味深く聞いたかもしれず、節子妃を日本のおばあさまと慕っていたということです。高松の宮菊子妃は最後の将軍徳川慶喜の嫡男と有栖川の宮家出身の母との間に生まれ、生まれた時から高松の宮妃になるよう育てられた方です。高松の宮は秩父の宮の弟とはいえ、節子妃の会津松平家よりも格が上のために、妃殿下同士はどんな関係なのか興味があったのですが、古い皇室ファンに聞いたところ、昭和の終わり頃に三笠宮百合子妃と3人で出演された番組で、菊子妃は節子妃を何かにつけてお姉様と立て、実に親しそうに相槌を求める様子だったということでした。また昭和32年に観光バスのハトバスの夜のお江戸コースに変装した菊子妃と節子妃が一般客と乗り込んで東京観光したという話もあります。スカーフなどで顔を隠したものの、途中で身元がバレてしまったということですが、なんだか義理の姉妹とは思えない親しさとお茶目さを感じてしまいますね。秩父宮節子妃は会津藩主松平家に生まれ、外交官の父に従って外国で成長しました。いわゆる帰国子女で、語学にも堪能なところを貞明皇后に見込まれて秩父宮と結婚、貞明皇后にも可愛がられたのです。節子妃は平民の娘が皇室入りなんてと尻込みしましたが、そばに仕える会津女性が会津魂に言及したところ、決心がついたということです。節子妃の皇室入りは戊辰戦争でスケープゴートにされ、朝敵として悲劇の会津戦争を戦った会津藩、松平家、そして地元の人々にとっては名誉回復の意味があったのです。秩父宮は病弱で療養することになっても、節子妃は戦中戦後の大変な時代に療養生活を支えました。秩父宮の皇居後は一人で秩父宮を背負って立ち、日英協会の名誉会長や結核予防などにも尽くしたのです。それにしても秩父宮はイギリス留学で見た王室を手本に、戦後の新しい時代の皇室像を模索し、節子妃も会津魂で使命感を持った豊かな国際感覚の持ち主という、このカップルにお子様方があれば現代の皇室はどうなっていたでしょうか。悲劇の会津松平家と会津の人々の名誉回復のために皇室入りした節子妃は、現代の感覚では計り知れない歴史とつながりを持つ最後の正統派皇族妃と言えるかもしれません。